今ね。教育用の宿泊のあれなんで、うん。そういうパターン。お兄さんそれも俺なんかで見て俺ちょっと気になってたんですよね。いいね、かっこいい。文字を。よし。いいね。ちょっとパソコンで編集。なるほどね。今日は何で休憩しようかな。しょうがない。帰らないよね。
激うま。